公共の溶接継ぎ手に関する次の記述のうち適当でないものはどれか。今回言われている公共と言われるものは、使用部材に鋼を用いた橋のことを言います。このようなものが公共です。この橋を施工するために各鋼材を溶接する必要があります。これが本問題になります。1番、溶接を行う部分には、溶接に有害な黒側、錆、塗料、油などがあってはならない。こちらの問題は正解です。黒側や錆、塗料、油などが付着していると、溶接不良による品質低下の原因につながるため、除去した後に溶接しなければいけません。なのでこの1番に関しては正解です。本問題の前編はコメント欄の URL からどうぞ。